はいどうも、ゲテモノハンターのケイタです。今回はですね、ベトナム編になります。僕がホーチミンについて、まず、釣りをしようと、釣り具店を探していたら、日本人のオーナーがやられている釣り具店がありまして、そこで、お会いした高砂さんという方がですね、もうすごいご親切に、してくださって、初めましての僕を家に招待してくれて、ご飯ご馳走になったり、いろいろ本当していただいたんですけども、ベトナムは中国と隣同士なので、北の方は中国の文化が入っていて、犬を食べたりもするんですが、そんなベトナムでなんか面白いもんないかなと高砂さんに伺ったところ、ある乾燥地帯で、変わったものを食べてるよっていう話を伺って、始まった動画になります。ではこちらです、どうぞ。Cái mực này là đỏ đó, tôi đỏ cái này. Anh đổ mực ra. Bấy có thảo ăn kìa. Thank you.
いかがだったでしょうか。まあ、今回はインザンショウっていうねサボテンが生い茂る乾燥地帯に、生息するトカゲ、それをまあ地元の人たちが食べる文化があるといったような内容だったんですけども、まあゲテモノって地域色が出るから面白いですよね。今回その、まあ、砂漠シーン、日本ではね分業されていてあまり見る機会がないので気分を害された方もいらっしゃるとは思うんですが、まあ、お肉を食べる上で、命をいただく、まあ、そのありがたみを知るきっかけにもなりますし、僕は自分で見たものを、こう彼らの食文化、まあ、どのようにこう食べているのかなど、まあ、なるべくねリアルにお伝えしたいなと思っていますのでご了承ください。これからもねたまりにたまったね動画がねたくさんあるんでね頑張って編集して、皆様にお伝えしたいと思います。よければチャンネル登録よろしくお願いいたします。